はい、じゃあタイの荒炊きを作っていきます。もうすごい簡単なんで、もうよいしょよいしょのですね、コツだけ覚えとってもらえれば。で、こういうふうに普通にスーパーにですね、もう掃除したやつが売ってあると思うんですけど、まず鱗がきれいに取れてないです。で、あとですね、中のこの血合いとか脳みそとかも取れてない状態なんで、こちらの方をですね、臭みの原因になるんで取っていくんですけど、霜降りやっていきます。で、沸騰したお湯でも別に構わんのですけど、沸騰したお湯だとですね、炊き上がりにこの皮がベロッと剥げたりするんですよ。なんで、よく言われるのは、その沸騰したお湯よりもちょっと沸点の温度から80度か90度ぐらいまで下げたやつをこうくぐらせるやり方、こういうふうにかけるやり方っていうのがあるんですけど、でこの時もこの身と身がこう重なるけんですね、こうちょっと箸でちょっとこう重なった部分にもちゃんと火が通るように、ここでちょっとある程度しっかり入れてやる。で、この水を捨てます。このお湯ですね。お湯を捨てて、氷水でも構わないです。で、あと水道水が冷たければ、ここで水道水で1回。この表面のこの汚れとかこう油とかをですね、この状態で取ってやります。これをですね、今度は処理していきます。はい、処理するときですね、こういうステーキナイフとか切れないやつでですね、この鱗をですね、できるだけ、自分たちはよく言われてたのがですね、荒炊きとか煮物とかは、鱗が1枚でも残ってたら、恥と思えとかは言われてましたけど、そのぐらいここでもうすっごい丁寧に全部取ってやります。もう手でこう触ったらですね、鱗がこう当たるところが分かるんで、これでこう剥がしていきます。もうできるだけ剥がしたら水につけて、こうまだ綺麗に剥げるように。やっぱ食べてて口の中から鱗が出てくると、大概の人はあまりいい気持ちはしないんで、特にですね、お店の場合はお金を取って提供してるわけなんで、やっぱりここで手を抜かずに丁寧にここの端っことかですね、こことかが残りやすいんで、もう丁寧に丁寧に全部洗い流してやります。で、最後もですね、こうやってこう親指でこうなぞって、鱗がちゃんと取れてるか、もう手を全部使ってですね、こう表面の鱗、今は多分ほとんど取れてます。はい、そしたら裏返してもらって、今度はここの脳みその部分ですね、ここもこう手を使いながらとか、このアワビナイフを使いながら、血合いをですね、よく、やっぱ血っていうのがやっぱ臭いんで、よくここで洗い流してやります。で、ここの水もですね、しょっちゅうというか、ある程度こう変えながら、流水でこう流しながらっていうやり方もあるんですけど、はい、また水を変えてですね、でこっちの腹棒の方はですね、ここにちょっと血合いが詰まってるんで、ちょっと血をこう洗い流して、鱗はもうここだけなんで、ちょっと手でなぞっても取れるんで、こう取った後はですね、よくまたこうすすいでこう揚げるみたいな感じですね。魚がちっちゃいと面倒くさいんですけど、この大きいとある程度はもうパッパッと仕事ができるんで。あとさっき言ったみたいに熱湯をぶちかけたら、この皮がですね、全部ベロッと剥がれてしまって、できた後あまり綺麗じゃないんですよね。ここら辺が剥がれていってしまうんで、はい。でも荒炊きにするんだったら、やっぱ頭か腹、これ身だけで作っても美味しくないんですよね。比べたらわかるんですけど、やっぱ骨付きのやつでこう頭とか中骨とかですね、そういうのの方が美味しいです。全然違います。あとタイなんですけど、養殖物よりも天然物の方がもう全然美味しいです。もう身がですね、やっぱ比べたらわかるんですけど、全然やっぱ違いますね。時期的なもんも多少あるんですけど、刺身だったらですね、結構最近養殖物もタイ美味しいんですけど、荒炊きだけは天然のタイの方がもうダントツに美味しいです。はい、こんな感じでですね、これ2回目の掃除なんですけど、どのくらいカスが
このぐらいカスが取れます。こんな感じでですね。これはもう臭みの原因なんで捨ててしまいます。はい、そしたらですね、これ揚げたやつなんですけど、こちらの方で粗炊きを作っていこうかなと思います。あとは魚の鮮度にもよるんで、ちょっと鮮度が悪ければ霜降りをちょっと強めにするとか、そういう感じでちょっと調節をですね、自分なりにしてください。はい、じゃあ、鍋にですね、今回は粗炊きなんで生姜をこれは自分のやり方なんですけど、できるだけですね、生姜を下に最初敷きます。もう薄切りにした生姜をですね、下に敷いて、今回ちょっと具材としてごぼうはもうハスに切ったやつ、これが一番美味しいかなと思うんですけど、管ごぼうにしてやったりとか、いろいろ使い方はいろいろあるんですけど、でこういうふうに生姜とごぼうを敷いたやつに、あと鯛を並べていきます。これはなんで敷くかって言ったら、できるだけ下がひっつかないようにですね。はい。これをですね、じゃあ炊いていきます。でこの時もですね、基本的なことなんですけど、鍋を洗うか拭いて、全部ですね、汚れを取った状態で並べてやります。はい、今回はですね、じゃあちょっと簡単なやつでいってみましょうか。酒が2、みりんが1、醤油が1で、砂糖が 0.5 ぐらいでいってみます。じゃあまず酒ですね。水でも別に構わんのですけど、酒の方が美味しいですね。全然美味しいです。で、酒を2杯入れます。砂糖も入れてしまいます。砂糖は 0.5 ぐらい。酒が2杯に対してみりんが1杯。酒はですね、人にもよるんですけど、4杯ぐらいでされる方もおるんですけど、こっちの方が早くできていいかなと思います。じゃあこれで火つけていきます。なんで最初醤油入れないかって言ったら、塩分とか醤油の辛さの方が先に入っていってしまって、砂糖が入りにくくなります。なんでこういうみりん甘いじゃないですか。で砂糖も甘いんで最初から入れておきます。で最初甘みを入れた上からの醤油のコーティングみたいな感じで、これが一番普通のやり方といえば普通のやり方と思うんですけど、実際ですね、この状態でもう醤油を入れといてもできます。はい、じゃあやっていきます。はい、じゃあこんな感じでですね、ちょっと外側が沸いてきたら、これで、落とし蓋をします。これもこの前ちょっと言われたんですけど、なんで和食の鍋って蓋がないのって言われたんですけど、確かに蓋ないんですよね。木蓋とかあるんですけど、特にこういう粗炊きの場合だけ言ったら、これにパチッと蓋したらですね、魚の匂いがこもってしまうっていうやつで、蓋はしないんですよ。こういう落とし蓋をした時、落とし蓋っていうかこういうのをした時も結局外側から臭みって逃げていくんで、ある程度浮き上がってくるんで、それまでちょっとこの状態で、やっと片手鍋でする場合ですね、このたまにこの下をもうちょっとしたらゆすってあげます。これゆすらずにそのまましてたら、結局今下にごぼうとか敷いてるんですけど、そこの隙間とかがですね、身がひっついたりそこが焦げたりするんで、たまにゆする感じでやっていきます。はい、そしたらですね、ここのちょうど上にですね、このアクっていうか、こんな感じでですね、少し出てきます。でここら辺はですね、正直取り除いても取り除かなくてもいい場合があります。なんでかって言ったら、霜降りである程度強くしとったらそんなにアクってあんま出ないんですよね。でしかもアクって結構うまみが入ってる状態があるんで、ただこのアクをすくっとけば最後の仕上がりがですね、地がすごい透き通った透明な粗炊きになるんで、自分はもうある程度は最初のこの 1,2 分はですね、このアクをちょっとすくってやります。もちろん魚のその鮮度とかにもよります。新しいやつとかだったらアクが出にくいし、古いやつだったら逆にですね、もうなんかどつ黒いアクが出てきたりするんで、今はこれで3分ぐらいですかね。そしたらこれに残りの醤油を1入れていきます。
はい、あとはこれで炊き上げていくんですけど、この時もですね、できるだけこう鍋の外側をこう拭きながら、この焦げの匂いがいいっていう人もおるんで、正解ではないですけど、であとまたこの時もちょっとアクっぽいやつがまだ残っとるのが出るんで、永遠と出続けるんですよね、これ。なんで、ある程度取ったらもう取らなくていいです。消えますんで。で、この少ない分量でこう落とし蓋をしたら、ですね、なんで落とし蓋するかって言ったらですね、ここの上、例えばこの落とし蓋がなくなったとするじゃないですか。なくなったら、鯛の上だけが出るんですよ。ここだけが出るんで、ここだけ味が込まないんですよ。入ってくれないんで、そのために、そこまでこう浮くじゃないですか。落とし蓋が浮きますよね。なんで、こう全体をうまいこと炊いてくれるんで、落とし蓋は必見です。地が多かったらいいんじゃないかっていう話なんですけど、地もですね、調味料もやっぱり商売としてやるんだったら、それも原価のうちに入るんで、できるだけその量に適した調味料で調理っていうのが一番理想かなと思います。はい、これでですね、あとはもう炊き上げていくんですけど、今この泡見てもらったら分かるんですけど、天ぷらと一緒なんですよね。最初はこう泡もですね、ちっちゃいんですけど、この泡がですね、どんどん大きくなっていきます。どんどん大きくなっていって、最終的にはずっと炊いてたらどうなるかって言ったら、黒焦げにはなるんですけど、そのどのぐらいのタイミングで引くかっていうのがあるとは思うんですけどね。これがですね、ですね、自分たちはっていうか、自分が教えてもらったやり方だとですね、金貝でこの出汁を作って、これをですね、指につけて、で、そのまま味見をします。で、これなんでかって言ったらですね、荒炊きもそうなんですけど、で、これ食べる前に、食べる時って荒炊きって身とこの出汁をつけながら食べるじゃないですか。なんで、正直なところですね、手で舐めるっていうのはあまり綺麗なやり方ではないんですけど、これはちょっと洗いましたけど、そういう感じでですね、ほとんどのお店はそれでやられてるとは思います。じゃないと味見もできないんですね。はい、これでガチンガチンに詰める人もいるんですけど、で今回の割は、酒が2、砂糖が 0.5、あとみりんが1とみりんが1と醤油が1の割合になってますけど、正直ですね、もうちょっとコクとまろやかさをもうちょっと出したければ、酒を多めに入れた方が自分は好きです。で、どうしてもあと炊き上がりのこの時間とか揚げ具合、レシピは一緒でも、火の強さとか鍋の大きさとかもあるんで、どうしても人によって味が変わる料理なんで、これっていうレシピっていうのは正直ないんですよね。その人その人のやり方かなと。もうちょっと詰めていきますね。で、ある程度詰めていったら、この落とし蓋をですね、自分はこの半分に折ります。半分に折ったらどうなるかって言ったら、ちょっとですね、蒸発するスピードが速くなるんですよね。詰まっていくスピードが速くなるんで、これで鍋を振りながらでいきます。で、このまま仕上げるっていうやり方もあるんですけど、ちょっとパンチを効かしたいときは鷹の爪ですね。鷹の爪を少しだけこう入れてやるとか、あとニンニクを入れるっていう手もありますね。そんなん荒炊きじゃないって言われる方も多分おられるとは思うんですけど、まかないでする場合とかそういう風にして味を変化させてですね、先輩たちにうまいこと美味しいものを提供する、変わった味を提供する、飽きさせないとか、やっぱそういうのはすごい勉強にはなりますね。いろんなやり方で。はい。どのくらいかな、もうちょっとですね。で、魚によってはですね、途中で揚げてしまうやり方っていうのもやっぱ存在はするんですけど、もうそんな
ご家庭だったらですね、いちいちこう魚を揚げて詰めてとかは多分やんないと思うので、もう今回はもうこれで全部詰めていってしまいます。このくらいかな。外側の泡はでかいんですけど、中の泡がちょっと冷たくなるんですよ。で、ここで一回火を落としてもらって、そして見てもらってですね、この鍋の垂れ具合で、あとここでちょっと一回味を見てもらって、これで OK だったらもうこれでお客さんに提供する状態です。今回は2杯でしたんで、多分こんなもんが一番美味しいと自分は思います。はい。じゃあこれでですね、一応完成という。はい、こんな感じに仕上がりました。はい、じゃあ持っていきます。これがすっごい崩れやすいんで、お玉とかヘラとか使いながらですね、ちょっと取れちゃった。できるだけこう崩さないように。なかったかな。これで木の芽を乗っけて完成です。こんな感じですね。で、木の芽、思うと思うんですけど、こんなごぼっと乗っけても食わないっていう人がおると思うんですけど、この盛り方もですね、実は意味があって、これですね、嫌いな人だったらもう箸ですぐ取れるんですよね。わかりますか？箸ですぐこう取れるんですよね。なんでこういう風にわざと作ってあります。バラして食べるっていうやり方もあるんで、食べ方もそうですよね。ソースっていうか、このタレをつけながら食べる、ごぼうと一緒に食べる、あと木の芽をこう崩しながら木の芽と一緒に食べてもらう。だからその食べる人のことを思えば、こういう天盛りになってしまうというですね。嫌いな人は取ってもいいし、好きな人は途中で入れてもいいしっていう感じで、決まった盛り方って言ったら決まった盛り方なんですけど、一応意味がある盛り方なんです。いただきます。どこ食べたらいいですか？この釜を食べます。釜を。いただきます。身がまだこうしっかり、なんて言ったらいいですか。パサパサしてなくて、ふわふわですごい美味しいです。ちょっと次はタレをしっかりつけて食べてみようと思います。タレもちょっと唐辛子が入ってるのでパンチが効いてて、すごいご飯が欲しくなるようなしっかりとした味付けですごい美味しいです。山椒の香りがすごい、これはこれで違う味ですごい美味しいです。こう飽きずに食べれてすごいいいなと思います。はい。でも身が本当にふわふわしてて美味しいです。はい、ありがとうございます。